電気がついたよとか、航空機の機能だっていう、こういう風にね、あらーっていう、ちょっとあらーっていう時がやっていうかね、ちょっとっていうちょっと表現が入るようなエコモマイ。このチャンネルではフラのこと、ハワイのこと、福井県福井市にある私たちのスタジオのことなどを楽しくお伝えしています。ハワイの文化や精神について一人でも多くの方に興味を持っていただけると嬉しいです。クリン先生に聞いてみよアローハー、クニエカヘオナーラに堺フラスタジオ堺クニエです。う。画面外から娘のりかこです。今日もよろしくよろしくお願いします。今日は何だろう、ドキドキするよ。さて、はい。今回は、フラダンサーなら知っておきたいお選曲の仕方についてクニエ先生に教えてもらおうと思います。はい、お願いします。選曲の仕方ね。絶対してはいけないことから言う。絶対してはいけない。特にこうケーキちゃんのことから言っていきましょう。そうで、ケーキちゃんにはやっぱりセクシャルな表現が入ってる曲がダメなんですよ。それ絶対ダメ。例えばケアロハとか、なんだパパリナヒラヒパパリナラヒラヒとか、なんだろう、アリカもそうね。なんていうの、その裏の意味が顔名がすごく深い、そういうのはケーキちゃんにはちょっとやっぱり難しくて、18以上を成人女性と考えるなら、そのぐらいの人からは、セクシャルな表現の曲も踊っていいかなっていう、こう日本でいうと大学ぐらいかそうらってことですよね。そうですよね。そんな感じかな。どうやったらそういう顔名があるかどうかって見つけられると思いますか？うわ、難しい。それは曲を調べることしかないんですけど、でもなんかね、やっぱり波しぶきとか、なんかそう、なんていうの、濡れるとか、そうなんかそういう表現がある時にはちょっと気をつけた方がいいかな。ハワイの人たち、その顔なって比喩するっていうことなんだけど、裏の意味ね、はやっぱりストレートに言っちゃちょっとあんまりね良くなかったり、やっぱりそれが素敵なところだと思うんだけど、例えば王族のことなんかも堂々と歌うことが許されなかった時期がやっぱりあったから、ニックネームで使ったりとか、そういうこともあるし、例えるっていうことがとっても多いんですよね。そうですね。なのでやっぱりケーキクラスには結構土地の命令だったりね、友達の曲とか、そういう感じならまだ大丈夫ですかね。そうですね、そんな感じかな。どんな曲があるかな。例えば「ラパカウイヤイカネオヘ」とか、鐘の上に電気がついたよとか、そういう土地でね、みんながこう喜んでるような曲、大地をたたえているような曲はケーキちゃんにはバッチリだなというふうに思うし、メカナに合う顔っぽ思いね。そういうふうに土地のことをこうたたえてあるメレはいいかなというふうに思いますし、ケーキちゃんがおばあちゃんに向けて孫の気持ちで歌ってる曲とか、そういうクートゥトゥ、そうね、そういう曲とかもケーキちゃんにはぴったりですよね。鐘ダンサー、鐘ダンサーはやっぱりちょっとドラマチックにこう力強い曲が向いているかな。鐘ダンサーしか踊れない曲あるかな。ラウパーホエホエ、AMI の航空機の機能だっていう、こういうふうにね、男性の力強い体をこう模しているような、その土地の男の子についてとかも出てくる。そういう曲は向いているなと思うし、やっぱり男性はちょっとキビキビっとしたね、速い曲が向いているなっていうふうに感じますね。でも女性も男性も踊れる曲って結構多いですよね。はい。もう一つ言えるのはこう調べるって言ったじゃないですか。その調べるっていうのもこう YouTube とかで、その曲で踊ってる人がいるかとか、ケーキちゃんが踊ってるかどうかとか、ちょっと調べてみるのもありですよね。それありかもしれない。でも間違ってる時もたまにある。あらーっていう、ちょっとあらーっていう時がやっぱり時々あるので、でもたくさんのハーラウが踊ってる曲は間違いないと思います。フラ用の曲じゃない時とかもありますよね。あるのでね、ちょっとそう、日本人の方ってちょっと間違いやすいんだけれど、それがフラについていい曲
で歌うだけの命令降りっていうのかな、降り命令だけど降りにするといい歌もあるしフラをつけてもいい曲もあるので、その辺のところが難しい。りかこ先生どうですか？そうですね、オリマハロとかそういうなんかちゃんと用のとか、そういう歌うためのものにはあんまり振りとかはつけないかなって今思いましたね。なるほどね。だからハワイ語で書いてあるから何でもフラにしていいって思っちゃうとちょっと難しい部分もあるのかなって今思いました。そうだよね。何でもかんでも踊っていい曲があるっていうわけではないっていうことだけちょっと頭に入れといていただけるといいかなというふうに思います。拍子とかもありますよね。4拍子がよく踊られることが多いですけど、3拍子とかどう思いますか、国枝先生？3拍子もナラニエハとかが作ってる曲もあるので、3拍子の曲も踊ってはいけないっていうわけではないんだけれど、でもステップ的には難しいですよね。やっぱりとっても難しい、力量がいるなと思うし、なんか3拍子でも踊っていい曲、例えばマリーニコ何だっけ、エゲルフネフネマイライナーファリ赤かホールズ、もう3拍子の曲、有名な3拍子の曲、マウイワルツとかもあるし、あるなんかそういうのは私はフラに踊ってるのはよく見るので、それはいいかなというふうに思います。でもこうちょっとステップを変えたりっていう部分があるので、ちょっと上級っぽいかなと思いますね。そうですね。確実に4拍子の曲の方が踊りやすいなっていうふうに思います。クプナさん向けの曲とかはどうですか？クプナさん向けの曲はね、私的にはなんかキュートな可愛い曲を選ぶようにしてるんです。なんかおばあちゃまってこうコミック的っていうかね、ちょっとっていうちょっと表現が入るようなそう曲がいいなと思って、で和ひねさんだったとしっとりした曲もいけるし、うりうりとかねインストゥルメント使った華やかな曲もいけるし、いろんな曲を踊っていただけるんだけど、クプナさんになるとさすがにうりうり振ったりは難しいでしょ一夫叩いたりもちょっと難しいし、楽器ものではなくっておばあちゃんらしいなんか可愛いキュートな曲をね、華やかなピンクとか赤の衣装でキュートにこう踊るのが私は好きかな。私的にはこうクプナさんになってからフラが本番かなって思ってる。すごいいいそう思う。なんかクプナさん最強やと思いますね。何でも踊れる曲あんまり制限ないかなって思います。なるほど。すごい速い曲はあれですけど、もうなんか顔で表現するみたいな、顔で見せるみたいな、そこまでいけたらやっぱりいいな。最高だね。人生経験をたくさん経てきた人にしか表現できないっていうところがあると思うのでね、それは私は今和ひねのくくりになりますけど、私じゃ全然踊れないみたいな曲いっぱいあるんですよ。なるほど。足りてないなと思う。じゃあでもそれは楽しみだね。私もねこの年齢を重ねることがこのフラを始めてからすごい楽しみになったんですよ。素敵なね年配のクプナさんが踊ってるのを見ると、いつかああいう風に踊れるように私も健康管理してちゃんとね踊れる体でいたいなって、いろんなこう夢を抱けるっていうかね、夢を見れるから皆さんたちがすごい素敵だなっていつも思います。もう目標がいっぱいですよね。そう目標となる人たちがキラキラと踊ってるのにすごい嬉しくなります。とっても素敵だと思う。はい。それで